食パン食わえながらぶつかると思ったら全然違うのとぶつかった。おい魔法使え、めちゃめちゃ物騒な攻撃だぞ。あーいやーいやーいやー、おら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 、魔法少女は自由に変身できない。おいっしゃ、今回もやっていこうか。今回やっていくゲームは魔法少女は自由に変身できないって、ちょっとよくわかんないね、めちゃめちゃ可愛い面白いゲームを見つけてきました。まあ一応これ確かね、体験版なのかな、まあ確かそんなような感じだったと思いますけど、とりあえず行ってみよう。平凡な JK 吉田薫はひょんなことから魔法の杖と出会う。遅刻遅刻、おい食パン加えながらぶつかると思ったら全然違うのとぶつかった。申し訳ないことをした吉田薫、あなたの生命を救うには、魔法少女と契約を…お、軽いお前。おい、某魔法少女は散々な目に遭ってるからな。古の契約に従い、魔法少女の戦いが始まっちゃったよ。食パン食われたやつと出会うんじゃねえのかよ。まあいいや、ちょっとやっていくか。よし、じゃあもうとりあえず講習会行ってみよう。まあいいや、じゃあとりあえず行ってみるか。あー、物騒な技使える。全然魔法とは関係ねえ物理攻撃使えんな。まあいいや、行こう。よー、まずはギミックを召喚してみましょう。お、ギミックを召喚。ここに青い箱を取得してください。はい、ギミックはアクションボタンで召喚します。お前さっきから返事が食い気味なんよな。アクションボタン、はいはいはい、左クリック、ドン。エクセレント。ああ、なるほど、バリア張れる的な。敵の進行を防ぐことができます。なるほどね、オッケーオッケーオッケー。よし、じゃあ次。変身してみましょう。変身。マルク、充填完了。はい。変身。ああ、すげえ。変身できた。なんかバックパックがどうとか言ってたな。ん？ああ。おい、魔法使え。めちゃめちゃ物騒な攻撃だぞ。俺が思ってた魔法と全然違えな、お前。先輩契約少女がいる。なんだこれ。まあいいや、とりあえずじゃあ取るか。はい。おう。え？あ、これで、なんかよくわかんないけど、じゃあちょっとここに、えい。え？あああああ、いやいやいや、あ、何だったんだ今のは。この世界の魔法物騒じゃねえか。え、時間切れ。はい。ああ、なるほどね。あ、変身時間限られてるのね。オッケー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 。はい。あ、で今攻撃できないからこうやって防ぐと。なるほどね、なるほどね。で変身中には攻撃。ああ、いいね。あ、なるほど、即死エリア。あそこに触っちゃうと即死すると。わかりました。まあ、とりあえずこれでゴールだよね。あ、オッケー。制圧完了。まあ、とりあえずちょっとこの初めての出勤ってやつやってみるか。おお、もう早速なんだ。ちょっと待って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 。あそこにヤバそうなやついるな。ちょっと待って、早速契約しよう。どこだ。あ、ここ、これ、これ、これ。てい。暗いな暗いな、ウクライナ総理。いい気分だ、ザコやってる時が一番スカッとするぜ。あれ、あいつら意外と無事だぞ。やばいやばいやばい、ちょっと待って待って待って。あ、めちゃめちゃ来てる。やばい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 、ちょっとタイムタイム。あ、しゃしゃしゃし、今今これだ。俺が今いるのは、俺が今いるのはここだから、じゃあこの辺ちょっとやってみるか。いけるか。あー、ダメだ、誰にも当たんなかった。あー、でもちょっとは食らってるっぽい。おい、魔法少女か一度過激派が生まれちまったよ。あいったわけで、こういう時にはこれでガードで、ここでもガード。よし、オッケー、行くぜベイビー。ヘイ、なんかさ、明らかにボスっぽい。弱い、めちゃめちゃ弱い。すげえあっさりボスやっちまったけど。これで、あ、やばい、あ、やばいやばいやばい。まあでももうこれで敵いないよね。圧勝せえな、しかし。あとスカート短すぎないか、お前。なんでもいいけど。よっしゃ、これでもう、うあー、やばい、ちょっと待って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 、やばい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 。あ、でも意外といける。いや、殺される。いやー、
口ほどにもないたわけが。あ、待って、やばい、とてもやばい。え、でもさ、こいつさ、これで足止め。あー、痛い、危ない。よし、これで落ち着いて謝るなら今のうちだって、坊ちゃん。雑魚がよ。よし、あー、沈んでいく。あー、沈んでっちゃった。あ、誰もいない？今度こそ誰もいない？稼働制限。え？戦闘モード終了します。よし、これでゴールだ。ゴールでーす。よし。制圧完了。あ、なんだこれ、カスタマイズ。通常召喚。デコイ。あー、なんかこういうのが追加されたんだ。で、これ体験版だから、これが多分ラストかな。まあ、とりあえずちょっとやってみよう。なんでもいいけどよ。後ろのチャリとバイクはなんなんこれ。魔法少女の世界観じゃねえのが紛れ込んでるよ。まあ、いや、ちょっと行ってみよう。よし、じゃあとりあえず魔法陣とか。カスタマイズしたからね。召喚、あ、そうか。もう一個見つけないといけないんだ。オッケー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 。おらおらおら、やばい、また強くなってる。ちゃんとハード、ちゃんとハードになってる。やばい。ちょっと地雷浮いてみよう。え、なになになに、パンチ。やばい。え、俺やられちゃうよ。やばい、めちゃめちゃ強そうなの来て。やばい。あ、やばい、マジで強い。え、心なしか俺やられそうじゃないか。大丈夫これ。あー、やばい。あー、やられたー。いや、強すぎんだろ、普通に。普通にシンプルに強いよ。どうすりゃいいのこれ。じゃあ待って、地雷設置。地雷設置しとこう。これはやばい。とてもやばい状態にあるよ、今。はい、地雷。やばい。危ねえ。ちょっと待って、このデカブツから先にやんねえとやべえ。やばい。ああ、もう大惨事になってるよ。でも、できるだけ削って。よし、オッケー。よし、オッケー。オッケー。え、これはいつ使えるの？ところで。いつ使えるんすか。あー、めっちゃ来てるよ。とても来てるし、普通に。地雷。よし、逃げよう。よし。遠くからネチネチ行くぞ。怖い。めちゃめちゃ怖い。あとあのデカブチ1個じゃないか。あんようが上手。あの世まで案内してやるぜって言おうとしたそばから変身が解けちゃった。やばい。あ、やばい。すごいやばい。やばい。あ、でも何やってんだあいつ。あ、これ地雷引っかかるんじゃねこれ。地雷。よし、行け地雷。よし。7、6。いや、だと思ったよ俺は。だと思いました。あ、やばい。痛い。やられちゃう。危ない。やばい。あとはてめえだけだよ。危ない。待って、こいつ強い。危ない。ゴール。ゴール。いやー、あぶねー。開いたわけでね、これね、無料版の方なんだけど、こうやって、あと地獄編とヘルプ一般兵ってね、こういうのがあるんだけど、まあ、リンク貼っとくんで概要欄に。無料なので、ぜひこっから先はご自身の目で確かめてみてください。ってわけで、おい、なんだファミチキって、おい。お前今ファミチキって言ったな。お疲れい。